日曜日ですね、1月6日日曜日です。7日からの投資のね、準備で、まあね、まあ、こういうシグナルですね。こういうシグナルなんですけど、こういうシグナルですね。これを曲げてるんですね。これね、シグナル来てから少し3分ぐらい待ってたら打てばいいかなというのを、ね、ちょっとチェックしてますね。これも1、2、3のいいですね。これ怒ってきちゃった場合でもなんのかな、これはちょうどいい時だよね。3個で一番上を見るのかな、これはいいですよね。こう1、2分だね。これを置くと、これを1、2分だよね。ちょっと広く見てみましょうか。これ戻っちゃったよ、見えないのかな。できるよね。長いからこれ来ないか、これな。これね、これだから、これは勝ってるわけなんだけど、これ1、2、3分ぐらいだね。3分ぐらいだったらここら辺で打つといいということな。これはこれはここで来たんだけども、ここって上がってここね、ここでいいですね。これは1、2、3分で、もう全然ダメだったですね、このマーケット。ここって1分、上がって、こういう難しいとこね、ここで打てるからですね。1分2分ここら辺上がっていくからね。これ1分、2分、3分、4分、5分、こうやっていくのかな。コピーだね。コピーだね。ここって上がっちゃって、ここから下がるよね。勝ってんだね、これね。シグナル切ってそのまま短期打つのがやっぱいいのかな。これはね、短でしょ。シグナルが来てた。
この下長打って必ず上に打つようにしとけばいいのかな。の時に打ちなさいよと。ね。うまいか。ちょっとこう。ね、まあこんな感じですよね。これはどうなるのかな。こうでしょ、そのまま出て上がってそこで下がった、ね、これシグナル切っているって相当上がってるもんね。これは上がって相当上がってこうですよ。なんかもういいとこだからね。そのままだね。そのままが一番いいみたいだな。やっぱ信号出てから、でこの回ってここで打つのかな。今は打つのかな。なんかわかんないな。そのまま打ったらこう、ね、ということですね。これ駒の方が勝ってるね。やっぱシグナル取りが一番勝ってるみたいだな。少しこう上がっちゃうけど、もうこと落ちてるもんね。これは負けだね。ねえ、こうやって勝ってるのね。起きてからここで一発打つのかな、こんなの時はね。わかんないけどね。やっぱシグナル通りだね。これこんなに上がっちゃったけど、もうこれで勝ってんだな、これね。ここら辺に打ちたいところだね。この取引は難しい。一応このユーロ AUD とユーロ JPY と CHF JPY が分析が出ました。これは月曜日からの仕込みですね、このインジケーターで。他の通貨は赤で全然も出てません。で、まあ勝率 56.2% と 61% と 57% ですね。ちょっと稼げるよという感じもですね。
実際ここにね、1週間前まで 90%、92.3%、84.2% でね、なんですよ。だけど今後はね、分析結果は 56.2% だそうですね。81%。確率ね、数。月曜日からのシグナルの 57.0% と出てます。で、意地だからまた変わってきますけどね。今のところ3つ出てますね。まだ分析してます、左のパソコンで。で、一番いいのをウィンしていくかな、これね。61、57番ね。で、一番13回出てるんだけど、この場合ね、表示の説明は、次からこのシグナルで稼げるのは 61% だっていうようなことですね。次ね、シグナルでね、稼げる確率は 61% ありますよということですね。で、実際上は1週間の分析で 92.3% 出てますよと、このシグナルね、13個1週間前から出てるんですよ。1万80ライン前、ここのから1万80ラインまで分析しています。それが13個取引されているこのシグナルがね、出てますよって。で、平均利益ピップスが 5.3 ピップス、これですよって出てます。この幅がね、平均で 5.3 ピップス稼いでますよってことですね。これと今止まってるんで、この時間金曜日のね、土曜日に、金曜日の最終で止まってます。これはこの FX のピップスね、今98で止まってるんで高いです。98ピップスで、これがマージンね、マージンピップス、このシグナルのマージンね、ピップス取って分析してます。で、13ラインね、13個目の評価の時ですね。で、これは平均1ピップス以上で分析して 55% 以上だけ表示させるようにしてます。いいのが出たらね。ということなんですけど、この3つが出てますね。3つ出てたらいいなという感じですね。2つなんていうのもありますから、だから大体ダブルもあるんで、この半分しか出ないです。1週間にね、13個19、10ありますけど、42個だから20個ぐらいですね、シグナルの出てもね、3分の1ぐらいになるかな。15個ぐらいかな。さあどうですかね、これでね。先週こういう方式で投資して、今んとこ4週間ですか。一応勝率が。勝ち越してますから、また今月で勝ち越せば
進められるんじゃないかと思いますけどね。はい、どうも。